以来決して上がらず、今後上がる見込みもない学業成績、大学院へ進むという逃げ口上で先送りしただけの就職活動、起点も聞かない、才能もない、貯金もなく腕力もなしに根性もない、カリスマもなく頬ずりしたくなるような愛くるしい小豚のような男でもない。これだけないない尽くしでは到底よう渡って行けまいぞ。私はどこかに貴重な才能が埋まってないかと探し回るうち、一回生の頃才能の貯金箱を押し入れに隠したことがあったような気がした。あれがあったではないか、あれが。静粛に。彼女と出会って1年余り、我々が外堀を埋める機能だけに特化し、正しい恋路を踏み外して永久外堀埋め立て機関へとなったのはなぜか。彼女の気持ちをはっきり確かめることもできない、抱きすべき根性なしだからだ。それは顧客に関わる、訂正を求める。ならば実際のところ彼女に惚れてないんじゃないか。そうした方が顧客が保たれる。いや、納得がいかない。じゃあ惚れたと言いながら彼女の何が分かっているというのか。焼け焦げるほど見つめた後頭部の他は何一つ分かっていないじゃないか。彼女の存在を利用して己が心の空虚を埋めんとする軟弱な魂胆など恥を知れ。彼女に土下座して謝れ。向かってダルマのごとく赤らんでむっつり膨らんでろ。世の風潮に流されるな。世の中には大学生にもなれば恋人がいるという悪しき偏見がある。しかしこれはその偏見を背に押された愚かな学生たちがむやみに奔走して身分を取り繕い、誰にも彼にも恋人がいるという怪現象が起こり、さらに偏見を助長しているに過ぎない。なんと孤独を癒したいだけだ。自分の未来が見えないのを恋愛に逃げてるだけではないのか。彼女の本心を確かめるのだ。なるべく無縁な方法で俺も再起させる。いかん、理性的に考えるんだ。もともと付き合うなどという繊細微妙なことができるの。付き合うって面白い。ただただ父の一つや二つ触ってみたいという卑猥なことだけで頭がいっぱいなのではないのか。確かに卑猥なことで頭がいっぱいだが、それだけではないはずだ。いろいろあるはずだ、もっと美しいものが。砕けろ。コッパみじんになったらどうするんだ。彼女と初めての逢瀬が実現したとして、その夜彼女がすり寄ってきたら貴君はいかに対処するのか。彼女はそんな即席ラーメンみたいな女性ではない。彼女がさあ父を揉めと言ってきたら貴君はそれを拒めるか。拒みはしない。それ見たことか、筋金入りのスケベ野郎。土下座して謝って、道端に転げるゴムバリでも持って満足しておる。聞いておるんだが、聞いておるんだが、聞いておるんだが、いいやすみだと主張するならば決めんだ。何人かの人に言うのせよ。何で手入れせよ。卑怯だ、裏切りだ、アホめ、スケベ野郎。無謀だ、無謀だ、正式に。しかし諸君、そこまで徹底して考えろというなら、男女は一体いかにして付き合い始めるのであろう。諸君の求めるがごとき恋愛の純粋な開幕は所詮不可能なことではないのか。あらゆる要素を検討して自分の意思を徹底的に分析すればするほど、我々は足を踏み出せなくなるのではないか。性欲なり見えなり流行なり妄想なりアホなり、あらゆるものを飲み込んで、たとえ行く手に待つのが失恋という奈落であっても、暗闇に跳躍すべき瞬間があるのではないか。それができれば苦労しないよ。今ここで止まなければ未来永劫、薄暗い青春の片隅をくるくる回り続けるだけではないのか。このまま彼女に思いを打ち明けることなく、一人ぼっちで明日死んでも悔